10月1日、ミャンマー寺子屋プロジェクトのメンバーが愛媛 CATV を訪れました。ミャンマー寺子屋プロジェクトは、小中学校を退学して働く10歳から17歳のミャンマーの子どもたちを対象とした文字や算数、病気や健康の知識といった生活スキルの教育活動で、2017年から19年の3年間で1440人にプログラムを提供しています。今回はミャンマーから訪れた寺子屋プロジェクトメンバーが、書き損じはがきや募金などを通じて寺子屋運動を応援している日本ユネスコ協会連盟や松山ユネスコ協会のメンバーとともに、支援企業へのお礼と報告を行いました。ミャンマーをはじめとした世界には、学校に通うことができない、教育を受けることができない子どもたちがまだまだたくさんいます。そのような子どもたちが学ぶ機会を得ることで、より健康に、安全に、豊かに生活できるよう、支援の手を伸ばしながら、私たちも学びや健康の大切さをより深く考えていきたいですね。